忘れねえからな。お前らが命がけでライズを守ってくれたこと。構わねえ。奴隷の調達はたやすい。何度でも分からせるだけだぞ、ヤマ。このポットでの小僧が。あいつら、どこ行った？くそ！何してんだ、鷹の目！私があんたなんかと一緒に抗体を量産するには時間がかかるんだ。ねえ、しかして、ルフィ！ああ、もうガキなんて言わせねえぞ。頼もしい戦意だ。遠くの敵は頼んだぞ。俺暴れるから。道理で強えと思ったんだよ。あの2年でいろいろなことが学べた。感謝してるわ。お前のような男を待っていた。20年を耐え忍び、片や時を越え駆け回り、多くの兵を集めたもの。遠くの敵は頼んだぞ。ラボが仲間なら負ける気がしねえ。おざかしいぞ、てめえら。思い出すんだ、あの日を。いつでも覚悟がある。何もなさぬまま終わる。もう負けねえぞ。だったら今、お前がどんな人生を送ってきたかなんて知らねえ。何一つ救わねえ神がどこにいるんだ。俺はお前をぶっ飛ばすためにここにいる。元一心鬼ヶ島は動くぞ。ジェットガトリング。助けを求める美女の声を聞き、Dの一族の謎に迫るロー。出てけというジョルが。聞くよ。遅いね。強烈な正義に憧れるよ。なぜドフラミンゴごときのために世界が振り回されにゃいけんのですか。しょうがないね。若さゆえの自信だね。これがわしの能力だもんで。踊れは今すぐ処刑じゃ。ドラゴンとこの参謀総長か。君がこちら側にいるとはね。踊れほど暑苦しくないわい。貴様も一緒に焼き尽くしちゃるけ。カイドウが待つ火花を散らす激戦地を目指す。てめえがやったこと忘れたわけじゃねえからな。やったね。まだまだ続くぜ。終わりと思うな。ケリが冴えるぜ。逃げ場を失うナミとウソップ。誰かのために強くなりたいなんて考えたこともなかった。私はもう一人じゃないから。まだ続くわ。最悪を想像して役日ね。さあロビンちゃん、お待ちかね。俺が助けに。まずいな、そりゃ。懐かしいな、シャボンディ。他の世界一の美女、魚たちの頂点に立つ存在が。振り返ったら俺の後ろに。傲慢で尊大。同じ手が通用すると思わないで。最悪を想像して。また会えて光栄です。あずきの印に。今日は好きなもの食わせてやる。一緒に行けねえのは残念だが、身が安全なら。後で泣いても知らねえからな。そう簡単にやられるかよ。ああ、来いよ。漂う、来いよ。僕はただ漆黒に焦げた体をその流れに横、竜、ぼ。ああ、心配かけたな。コックもこれぐらい戦えねえとな。俺はレディーたちとお友達になるために生まれてきたんじゃねえ。レディーを愛するために生まれてきた男だ。光栄ね。キングの策略により、窮地に立たされる桃之助。大地を揺るがす熱き鼓動の果てに。君主おでんの思いを胸に抱き、ルフィと共闘を誓うドレークを狙うカイドウ軍の攻撃に巻き添えを食らう侍たち。
知ってるぞ、ルフィの仲間。しかし、拙者も幼かったゆえ、あまり覚えてはおらぬ。それは、父の西か。我が必ず会おうよ。より、一目会いたかった。死にとうだい。僕は海と冒険に憧れて、自由に生きるおでんになった。怒りに震えるルフィ。裏切るも何も、初めから海賊だろ。俺を知ってるか。ゼハハハハハ！てめえ覚悟しやがれ！俺が相手をしてやる。行くぞ！ゼハハハハハ！また一つ強くなれた。この程度じゃくたばらねえだろう。お前に背中を預ける時が来るとはな。それだけで大層な土産だぜ。領事の水を持参した。もうおしまいか？この程度じゃくたばらねえだろう。どこに行くんだ？調子に乗りやがって。立ちはだかる四皇に、ルーキーたちが三位一体の大技で挑む。一刻の猶予もなく衰弱していく桃之助。潜入を試みるルフィは、宴に興じるギフターズの前で騒ぎを起こし、窮地の中、ルフィと誓った約束が脳裏をよぎる。逃げ場のない戦いに苦戦を強いられる二人の前に因縁をぶら下げ、討ち入りに気を取られたクイーンへ下克上の刃が迫り来る。次回ワンピース海賊王に俺はなる。